料理のプロは自分のためにどんなご飯を作っているのか、飾らない普段ご飯を美味しい音とともに教えてもらいましょう。今日の台所は山崎食堂。料理研究家山崎涼子さんのアトリエにいっちゃん KNB のために時々現れる架空の食堂です。今日のご飯は何でしょう？はい、今日はですね、すごく今手に入りやすいナスを使ったお料理にしたいと思います。蒸しナスなんですけれども、2種類のタレで今日は食べていただきます。焼きナスよりもかなり簡単にできて、なのでですね、とろっとした食感が味わえます。はい、タレをかけていない状態で冷蔵庫で3日ほど保存もできます。夏の常備菜としておすすめですよ。材料はこちら、ナス1袋、薬味用の青しそ10枚、新生姜1かけ、みょうが3個、ごまだれ用に練りごま1/2カップ、だし醤油大さじ2、砂糖とみりんが大さじ1、南蛮だれ用にごま油、砂糖、酢、醤油がそれぞれ大さじ1です。じゃあ作っていきますね。では蒸していきます。やっぱセーフじゃないとダメ。いや、そんなことなくて、レンジでも大丈夫です。ナスを一度ちょっと水にくぐらせてラップに包んでいくんですけれども、大体ですね、600ワットの電子レンジだと3本で5分ぐらい、4本だと6分ぐらいかけていただけると出来上がります。ではナスを蒸している間に薬味とタレを作っていきましょう。ではこれからタレを2種類作りたいと思います。そろそろかなと思うので開けてみます。いい感じですね。蒸しナスの完成です。こっくりとしたごまだれと、あとさっぱりとした南蛮だれで、甘辛い感じで食べていただこうと思います。じゃあいただきます。溶けちゃいました。飲めますね。ごまだれは香り豊かでコクたっぷり、さっぱりと食べたい気分の時は甘酸っぱい南蛮だれで、どちらもとろとろのナスによく合います。この野菜食べるのは特にその生命力もいいんですか？すごくいいんですよ。野菜って消化するまでに時間かかるので、その間に少しずつ水分の補給が体内にできていくっていうことになるので、野菜を使って水分を取るっていうのはすごく有効的だと思います。ごちそうさまでした。